サッカーファンの皆さんこんばんは、ジョン・カビラです。今日はエキシビジョンマッチ、ユベントス対ダールソン・アムセリック、解説は中西さんです。中西さん、よろしくお願いします。どうもよろしくお願いします。中西さん、早速ですが今日の見どころをお話しください。はい、両チームともどういう形で試合に入っていくか興味があります。そうですか。現在記念撮影を行っております。ただいまご覧いただいているのが今日の予想フォーメーションです。セラピーヌさんです。さあ、試合開始の笛が鳴りました。ユベントス2トップですね。そのようですね。今日は 4-4-2 のフォーメーションです。右へ出した、縦へ、そしてヤング、下がったボールはエルカルク。主審の笛が鳴りました。ヘッドから左へ出した、ここはつながりません。これはクリアします。前に送って、中西さん、両チームともまだ攻撃控えめなように見えますが、ちょっとまだお互い探り合ってる感じですね。縦に送ります、つないでリズビー、ファールがありました。そこからデルピエ、キープ力には評判のある選手、オープンスペースを使ってきた。ここはカットします。ゴール前フリーになった、鉄壁の守りを見せます。頭でつなぐ、前に送る、なんとファールです。中盤に入りました。しかしまだシュートがありません。一本シュートでは選手の動きも変わると思うんですよね。2人がかりで止めました。あっと危ないプレー、ダールソンボールになります。ここはネドベド、縦へのパス、中に人がいる、まもなく前半も30分が経過します。左へ回す、中に一人いる、ボールは絶好の位置、硬い守り、そしてここはイブラヒモビッチ、行ったか、この球をしっかりと抑えました。ここまでですが両チーム合わせてもまだそんなにシュート打っていません。そうなんですよ、とにかく打たれて入りませんからね。先制のチャンスだ。回してゼビラ、打ってきた、ロスタイムはここで前半戦が終了します。ダールソン、後半はどの辺りがポイントになるでしょうか。相手にだいぶ抑えられていたんで。今後半が始まりました。どちらが先に均衡を破ってくれるんでしょうか。
してバートレット、ユベントススペースを潰します。右サイドを使ってあっと上です、ファールがありました。さあキッカーはデルピエ、いい位置で直接狙う。さあユベントス今日初めてのコーナーキックです。さあコーナーからの最初のセットプレー、さあ正面だ、ガールソン。今のは無得点ですが後半立ち上がりどうでしょう、はい、まだ点は取ってないんですけど試合のペースは握っていると思うので期待できると思います。キーパー抑えました。左サイドバックフレイダルソン、つないでバートレット、そこからマーク左で奪った形になりました。フラージュ、ここまでの戦いぶり中西さんいかがでしょうか。非常に緊迫した展開で目の離せない試合になってますね。前へ送る、縦に出した、中に3枚ディフェンダー必死にコーナーへ逃れました。ここで1点取りたいところでしょうね。ユベントスホーム側でコーナーキックを迎えています。狙ってきた、コーナーキックが続きます。またチャンスになります。流れが来てます。さあショートを使います。シュート入ったゴール、イベントス決勝点ともいえる得点が入りました。メドベドチーム待望の一発を決めます。試合の流れが変わりました。美味しいところきちっと決めてきましたね。中西さん、しかしこの先制点いかがですか。これで硬さが取れてくると思います。イベントいい時間に先制点を挙げました。中西さん待ちに待った先制点ですね。この後もしっかりと自分たちの捉え方ができればいいと思います。このセットプレーはダールソンボールになります。ダールソン今のところ1点を追うという形です。これをどうご覧になりますか。チャンスはあるんですけどね、あと一押しじゃないですか。さばいて、おっと上がりました。この位置から直接狙った、キーパーしっかり抑えました。前に出した、試合は5分を残すのみ。ここはロメダール。これは突破できない。ダールソンボールになります。スローインするのはロメダール。最後の意地を見せる。ボールはゴール前。ロスタイムも6。そして今タイムアップ。1対0イベントス1点差で勝利、逃げ切りました。いや中